皆さんこんにちは。お久しぶりでございます。今日は久しぶりにホンダのステッパーゴンスパーダハイブリッドの話題をお伝えします。今回お伝えする内容は、新たな不具合、ハテナということで、不具合がねちょっと生じてしまったんで、ちょっとそれについての内容をお伝えします。今梅雨の時期で、雨も昨日まで異常に降ってたんですけれど、今日晴れてたので車をですね見てみると、このようにここですね、3列目のシートが収まる部分、収納スペース、ここが池ができてると、いうことで、水たまりに、なってしまってるんですよね。で、僕自身は何回かドライブレコーダーをつけたりとか、このようにウェザーストリップを取り外しを何回かはしているんですけれど、これが原因で池ができたのかなというふうにも捉えたんですが、道のり的に見てみると、どうも、この辺の側面の部分、濡れてないんですよ。で、ここの底面のところだけが濡れていて、かつ、下回りのこの部分のウェザーストリップに水が溜まってるっていう状況になっていると。で、上から水が降ってきて、池ができたかというと、そういう感じでもない。となると、このドライブレコーダーが原因で、こういったコードです。こういったものが原因で、雨が入ってきて、池ができたのかというと、そうでもなさそうだという状況です。今のこの現時点では、なぜこういったことが起きたのかという原因はまだわからない状態なんですけれど、ここ2、3日、実際に気づいたのは今日ではなくて、3日ぐらい前なんですけれど、少し左側が濡れてる状態でした。で、今日開けてみると、もう水ですよ。これが少しこう、液面、溜まってるような、そういった状況まで水が溜まっているので、どこかやはり漏れてる可能性というのがあるなと、いうことで、これ自身が特に私のドライブレコーダーのカメラの取り付けによる問題で起きてないということがはっきりとするならば、今視聴者様で見ていただいているステップワゴンにも池が生じる可能性というのがあるんじゃないかということで、まず第一段目として、私の車、もう3年以上今経つんですが、池ができると、いうことで、不具合の一つになり得るのではないかなということで、お伝えをさせて、いただきました。まだディーラーの方には問い合わせはしてないんですけれど、自分のこの組み付けですね、この辺の不具合で問題が起きているのであれば、私自身の問題ですし、ちゃんと組んであるのにもかかわらず水が漏れてくるということなのであれば、これはメーカー側の問題になり得る、皆様の影響、皆様の車の影響というのも出てくるということにもなってくるので、まずこういったことが起きてるよと、起きたよということをまずご紹介ということですね。ワクワクゲートを開けてみても、このようにここに水が侵入して、先ほどのウェザーストリップ、下側のウェザーストリップ、そこに水が溜まるようなんですけれど、じゃあここからどのようなメカニズムで、この荷室の部分の下に水が溜まるのかと
いうのがね、あまり見えてこない状況だったり。で、ワクワクゲートのウェザーストリップも特に何か不具合というものは特にないんですよね。ここは私もいじったことがなくて、特に何も、あ、下はね、濡れてますね。やっぱここが濡れてるんで、もしかすると、このワクワクゲートのここから水が、ワクワクゲートのウェザーストリップから水が侵入している可能性。まあ、ここ、ウェザーストリップのところ、少しこう穴が開いてるんで、もしかすると、ここに水が入って、下まで垂れてきて、で、まあ、シールするところはね、ここなんでね、まあ、ここに入るってことは考えにくいとは思うんですけれど、まあ、何らかしらの影響で、何かが、どこからか漏れてて、このような状況になってるっていう事実というのは、確かなので、それがなぜ起きているのかということを、まあ、今後、私も今車見てるんですけれど、まあ、分からなければディーラーに聞いてみて、まあ、その原因、理由ですね。で、最終的に皆様のお車に影響があるのかどうかっていうことを含めて、今後またお伝えしていこうかと思います。はい。収納スペースの水抜きをやりました。で、水抜きをして初めて分かったのが、ここの部分だけカーペットがちゃんと取れて洗浄ができるようになってる。まあ、このように外したカーペットなんですけれども、このようにカーペット自体。で、広告で水を吸おうと思ってやったんですけど、真っ白の状態になってしまって、どうしようかなと思って外すことを試みたらば、ちゃんとこのように綺麗に外れました。で、後で水洗いをしてこそうかなと思うんですけれども、まあ、このようにしっかりとここだけ外れるようにあらかじめなっていると、まあ、いうことが今回水抜きをする上で分かったことなので、まあ、皆様にちょっとお伝えしようかなと。で、このウエスを使って水を抜いてったんですけれども、こういった凹凸になっているので深いところなんか当然水が溜まっていたりします。そうするとこのボルトのところが錆びたりとか当然すると思いますし、やっぱ錆びがね非常に気になるところです。で、こういったボディの部分なので、こういったところがもう錆びになってしまうと車そのものの腐食も早くなってしまうので、できるだけ水の侵入が分かった段階でしっかりと水をできるだけ早く拭き取るということは絶対にやっといた方がいいですね。このところどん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 錆びて腐食していってしまうんで、今まだね、まだ早い段階での話なので錆はほとんど見当たらないんですけれども、これがどんどん1年とか2年とか放置していくようになってしまうと、もうここ錆の状態になっていってしまいますんで、まあ皆様のねお車ももしこの辺が少し水が油分を含んでいて、なんか濡れてるような形跡があった場合には気をつけて見ていただければなと思います。